ロイヤリティ15%フラット、これはね、フラットでいくというのは初心者にはハードル高いんですよ。まあ、失敗した事例もいろいろ見てますけどね。例えばどんな？あるエステ岐阜ですね、若い女性が自分で創業してフランチャイズ化したんです。でどんどん加盟金もらったんです。それで60店舗ぐらいまで行ったのかな。結構収支は良かったんですよ。加盟金が入ってきますから。あ、本部の収支が良かった。そうです。その時にたまたまその彼女が私の経営塾に来たんです。でいろいろ見ました。もうとんでもないと。今のフランチャイズも切れと。全部は切りませんでしたけど、相当切ったんですよ。それはどういうことかっていうと、加盟金渡していくら儲けさせてくれんだとしか言ってこない。お店にも行かない。もう何にも投資しない。で、加盟金だけもらって PL が良くなったってフランチャイザー側は思ってるわけですね。これはまずいぞって切らせたんですよ。それはコロナの前でした。あれを切らなかったら、コロナが来たら潰れた、会社潰れたって言ってますけどね。それはやっぱ集め方が悪かったですよね。そうです。だから何でもかんでも加盟金目的でフランチャイズ化してスタートしたらダメですね。それはもう僕も何百も見てきましたんで。例えば武田塾、はい、例えば上場してるんでしたっけ。いや、知らないです。上場して株主さんに、はい、投資お願いします。はい。例えば他のコングロマリットの人にラーメン屋だけじゃなくてお宅の地域で塾やりませんかと提案する。はい。ちょっと待てや、少子化だろう、人口減少だろう、将来性ないだろう、はい、と言われたら何と答えるか。難しいですよというね。シナリオを作っとかんといけないんです。はい。外食産業、はい、人口減少でしょ、バカな新聞記者は必ずそう言うんです。食っていうのは外食、中食、内食ってあります。外食と中食を合わせたら 7.7 兆円で、内食っていうのは外食産業に換算すると10倍ぐらいあります。家庭内調理が10回に1回お持ち帰り、または外食に来たら市場倍になるじゃないですか。今は女性の社会進出、みんな忙しい、どんどんそういうトレンドにありますよ、今後ともどんどん伸びますっていうのがストーリーですよね。で、そういったことをちゃんとやっぱり作らないとオーラさんはリクルートできないですね。あとは成長性は他社からいかにお客さんを奪うかってストーリー。ベネッセのところ時はそこで行きましたよ。どういうセグメントにね、ターゲットするんですかと。これもね、儲けが全然変わるんですよ。ベネッセさんだってもうね、シェアナンバーワンだし、どこから取ろうっていう感じですか。お子様のセグメントごとにちゃんと塾が変わってますから。例えば東大の李さんに合格する 65% はベネッセのグループの鉄力会の生徒なんです。はい。超優秀ですよ。はい、そうですね、鉄力会。その上にね、ルート H ってあるんですよ。ご存知ないでしょ。ルート H の H はハーバードです。高校からいきなりハーバード行く。はい。超エリートコース。これは儲かんないですよ。はい。そこ見学行きましたよ。もう先生がネイティブのコロンビア大学の教授、子供も英語、高校生ですよ。何喋ってるか分かんないぐらい高度なディベートやってる。超エリートね。だってこの子たち、君たち どこ行くの。ハーバードです。滑り止めは東大ですって。平気でそういう子がいるんですよ。ただ一番儲けしろがやっぱりお勉強の成績でいくと中流、ここが一番人口多いんですよ。これやっぱり一番利益が出る。それともう意外とお勉強でちょっと遅れたぞ、これ意外と儲かる。そこにお母さん投資しますから。今どのゾーンなんですか。大学受験の中流層ですかね。じゃあもう、はい、もうそれはもうスイートスポットじゃないですか。儲かってます。いや、そうです。何が原因なんですか。けど、まあ、加盟校さんの売上全体を足せば年商100億ぐらいなんですね。なので僕が1台で作って年商100億までいった塾ってのはあんまりないんじゃないかなと思うんですよね。急成長してる塾さんもあると思うんですけど、あんまりこの十何年でいったっていうのはないですよね、竹山さんね。そうですね。だから、まあ、フランチャイズとしては、まあ、400校まで来ましたんで、まあ、そこそこの成功だと思うんですけど、武田塾400校ある。400校あります、はい、これはフランチャイズとしてはそこそこ成功したと思うんですが、そこからさらに上に行くかっていうのは予備校として大成功したっていうところにはまだないと思ってるんですよ。その成功は何で成功というかっていうことですけど、まず財務的に、はい、で売上に対してエビットディエか営業利益はどれくらいですか。本部としてはかなり儲かってあります。儲かってる。ロイヤリティ 15% もらってますんでね。 15%。 ああ、それはいいね。ですから本部としては儲かってます。今度は加盟校も生徒単価が高いんですよ。7万から8万月なので、今の悩みは生徒がそんなにいなくても、まあ、なんとなくやれちゃうんですよね。20人とかいたら回っちゃうわけですよ。
その20人を50人100人にしていこうっていうモチベーションがわからない。カジノポイントあるんじゃないですか。ロイヤリティ 15% フラット、これはねフラットでいくというのは初心者にはハードル高いんですよ。ところが増えていけばいくほどオーナーさんの利益率が上がっていくんですよ、利益額が。はい、そうですね、はい、フラットでいくと上級者にはもっと、ね、成長戦略投資のモチベーションにつながる。ビギナーにはハードル高い、はい、だから加盟してくださいって言っても最初儲かんないねっていうことでなかなかハードルが高い、はい、そういう時はそれフラットの代わりに今度スライド型ってあります。売上低い時はロイヤリティ 5% です、はい、こういうこのゾーンまで行ったら 10% です、ここまで行ったら 15% ですっていう売上に比例したスライド型のロイヤリティとか家賃とかね、はい、こうなると上級者は儲かっても儲かっても利益額は上がらないと、全部ロイヤリティで取れちゃうっつって投資しない、うん、で一応言ったんでしょ、はい、ということは最初はスライド、ある程度軌道に乗ったらフラット、このハイブリッド型に行ったらビギナーも入ってきやすい、上級者も投資する、うん、こういうやっぱり財務のモデルを作らなきゃダメですね。これ1点、はい、それとロイヤリティは売上の 15% ですよ、はい、家賃は何%ですよ、それからマーケティングファンド出してください。確実な契約だけの算術のやり取りだけじゃなくて、ところにちゃんとお金持っておかれます。オーナーさんにこのところにはこういう証券がありますね、お店舗開発のチャンスまだありますね、今年中に1店舗作っていただければいくら出しますよそういう交渉選定なんですよ。なるほど。というのはね、ウィンウィンの関係っていうのは、うん、一つの方程式で成り立つわけないですよ。なるほど。そこで柔らかなクッションを持っとかんでくださいくんです。なるほどね。そういう話が聞けるとは思いませんでした。はあ。それは営業の世界でしょうね。なるほど。なるほど。そうです。はあ。それは確かにでもその通りだと思いますね。リクルートの営業マンにお前100万ポケット持って行ってくる。今月1店舗オープンって言ったら100万渡していいぞっていうぐらいやらないとね。オーナーさんちょっともうそろそろリモデルしましょうよと。ただ壁紙だけじゃ売り上げ上がらないから、席数増やしたら売り上げ上がりますよ、はい、で他社でもこういうリモデルやったら投資効果何パー上がりましたよ、ぜひこうやって改造してテーブル席を増やしましょう、はい、キャッシュが足んない、分かりました、いくら支援しますよ、おその代わり今月中に、ね、約束してくださいみたいな、やっぱりそういうやり取りしないんだね。PL 見てお客さん、オーナーさんのバランスシート見てキャッシュフロー見て、フリーキャッシュローが店舗をねオープンするのに足りない、はい、足りないんだったらどうします、黙って見てます、なるほど、ね、ちょっと上げるから出してよってやるでしょ。 PL をちゃんと握るっていうのもそういうところにもつながってるんですね。そうです、そういうことなんですね。そうです。